チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。滝本仏光堂の榎本です。小林です。よろしくお願いします。はい、もう早速、はい、ちょっと質問の方が来てますのでね。質問ありがたいですね。はい、お願いします。いきますよ。はい、はい、もう質問いきますね。はい、あのお仏壇なんですけども、お仏壇の扉は、はい、お仏壇扉ね、はい、開けておくものなのか、はい、閉めておくものなのか、はい、そういった質問が来ておりまして、 ね、あのその質問多いんです。はい、あの僕ら配達行ってもね、はい、圧倒的に多いんですけれども、はい、あのまあ、ちなみに、まあ、お仏壇の扉といいますとですね、はい、内側これ障子ですね。この部分ですよね。はいはい、この障子の部分、はいはい、で外側の雨戸、ここですね、まあ、お家と一緒ですよね。はい、障子と雨戸、はいはい、があります、はい、それをまあ言うたら閉めたらいいのか、はい、閉めん方がいいのかということです。榎本、はい、さんどう思います？ここはよくお話しさせてもらうのは、はい、お仏壇っていうのは、まあ、お寺の本堂、まあ、そうですね、ご本堂、まあ、お寺さん自体ということですね、というのを表しているので、はいはい、まあ、朝おはようございますと開けて、はい、晩閉めると、お休み閉める、まあ、お家と一緒でね、障子閉めて、はい、雨戸閉めて、で朝は開けると、その説を取ってるわけです。取ってますね。はい、ただそれはね、はい、確実だと言えますか？なかなか確実と言われたら、はい、ちょっと困りますね。難しいでしょ、はい、これは確実が、まあ、僕もね、はい、榎本さんと同じような考え方なんですけど、はい、果たしてこれが本当なのかというのをちょっとやっぱ疑問に思いまして、はい、今回やっぱお寺様の方に聞いてまいりました。はい、10カ寺のお寺様に聞いてまいりました。あ、 そのデータがこちらです。失礼しますね。はい、はい、ちょっと見にくいかも分かりませんが、はい、手作りで申し訳ございません。はい、仏壇の扉は閉めるのか、はい、これ円グラフさせてもらってます。はいはい、でここ閉める方が良い、まあ、言うたら榎本さんとか僕とかその夜閉めて朝開けるという説を取ってるお寺さんが 70%。 そしたらここで言うとこのオレンジ色ですね、が指してるところが閉める方が良い、7割の方が閉める方がいいと、はいはい、でちなみにあのご宗派問わず僕はお聞きしておりますので、あ、もう別に限定してない、はい、限定してないです、はいはい、であとこの 20% 青のところですね、はい、この2割のお寺さんが、はい、仏壇は開けっぱなしの方がいいと、ああ流説を捉える、はいはい、これは何でかと言いますとですね、はい、あの昔ですね、まあ、あのお仏壇できた頃っていうのは、まあ、僕のうちの家でもそうなんですけど、こう作りひな壇でね、はい、まあ、言うたらお仏壇入れるというよりはもう最初からこう棚作ってっていうお仏壇が多かったんです。はい、まあ、仕込んではるやつ、ね、仕込みの方ですね、はい、で基本的にうちもそうなんですけど、はい、その時は扉がないわけです。だから雨戸も障子もないんです。はい、あの基本的に開けっぱなしの状態です。はい、で、あのなんでかと言いますとね、昔例えばですよ、そのお寺さんの方にね、お参りに行こうとこうした場合にね、はい、あのまあ、今みたいに交通機関が発達してませんので、はい、それ行くのが大変だ。そうですね。昔は、はい、そこのお寺さんに行きたいなと思って、はい、特に年寄りの方はね、はい。ですので、年に何回かお寺の方からこう、まあ、例えばこうご本尊を持ってきてね、はい、あの持ってきてそこでこうご開帳という、あ、そういうお参りしやすいようにされたはったので、はい、あのこのお仏壇になったのが基本的にはそのご本尊さんを運ぶため、はあ、なるほど、ために箱が行ったんです。でその時に障子と雨戸がついたと、ほうほうほう、いうことになりますので、もともと仏壇は扉がないのに閉める必要がないというのが 20%、まあ、それも分かりますね。はい、そうなんですよ。だから僕もそれを聞いて、なるほどと、こう納得するわけです。で、あとこのどちらでもという方が、まあ、10% 一人おられるんです。赤いところです。そうです、ここですね、はい、この方はですね基本的にはそのご先祖さんが寂しいと思うはるんやったら閉めなくていいと、はい、で、あのやっぱり閉めようかなと思うはったら閉めてくれてもいいと、基本的にはあのお檀家さんのお気持ちでやってくださいという方が一人、なかなかお優しい、はい、で、あの随意のお話聞いたんですけど、はい、基本的には皆さん納得、そうですね、できるというか、はい、やっぱりそれぞれ皆さん考えることもね、ありそうです。そうなんです。だからやっぱりこの仏教業界、特にそのお仏壇の扉一つとっても奥が深いと、そうですよね、いうことになります。ですので今回の答えとしては、はい、できたらいつもお世話になってるお寺さんの方に、はい、こういう質問、仏壇の扉を閉めていいのかとか、はい、他のいろんな疑問を持ったことをお寺さんに聞いていただいて答えをお伺いするという形が一番、確かにそうかもしれませんね。今回はもう僕らも勉強になりましたので、はい、またあの質問ありましたらよろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございました。